番乗り場、電車中の列車は回送列車。ご乗車ありがとうございました。米原、終点米原です。車内にお忘れ物、落とし物のございませんようご注意ください。21時29分発、普通大垣行きご利用のお客様、ホーム変わりまして、8番乗り場にお越しください。普通大垣行きは、隣のホーム8番乗り場からの発車です。21時31分発、北陸線新快速長浜行きをご利用のお客様、ホーム変わりまして、7番乗り場にお越しください。北陸線新快速長浜行きは、隣のホーム7番乗り場から発車をいたします。21時56分発、北陸線特急白鷺63号金沢行きは、降りられましたホームの向かい側5番乗り場でお待ち合わせください。北陸線特急白鷺63号金沢行きは5番乗り場からの発車です。6番乗り場当駅止まり回送列車となります。ご乗車はいただけませんのでご注意ください。